はい、こんにちは。日本改革党靴沢です。斉藤俊彦様、近子と玉様、沙織様、お手紙いただきました。ありがとうございます。広志の嫁幸様、ご支援ありがとうございました。ありがたく頂戴して政治活動資金させていただきたいと思います。斉藤俊彦は豊島区支部長ですね。だから選挙終わって、誠にありがとうございましたみたいなお礼状をいただきまして、律儀やなと思いましたけれども、LGBT 法案について稲田朋美衆議、サミット前に進めておくべきは総理の指示と、NHK 報道、森まさこ参議を LGBT 担当大臣に任命する方針、長尾隆前衆議院議員、強行突破の様相です、だそうで、一般反応です。岸田が黒幕か。稲田は女への問題については厚労省の管轄といい、今度は総理の指示だという無責任極まりない。稲田は何かに取り憑かれているようだ。なんか美味しい餌でも約束されてんのかな。もう利権の配分が決まってるんですね。そんな公約なかったろ。内容の審議が必要なのに焦っているのはなぜ。サミットと関係ないだろう。本当に総理が指示出してんなら自民党終わっちゃうよ。全ては岸田総理の G7 でいい格好したい欲求のせいだったみたいですね、これね。持論ですけど、いい人ぶりたいが国を滅ぼすと、いう持論を私持ってまして、いい人ぶってんじゃねえよ、特に議員は。議員のいい人ぶりたいっていう欲求は凄まじいものがありまして、豊島区議会みたいな小さなとこでも凄まじかったもんな。でね、なんでもいい人ぶりたいって欲求で、どんどん変なもん決まってっちゃってね。地獄への道は善意で保存されているとも言いますけれども、いい人ぶりたいの国を滅ぼす。これ持論です。LGBT ご本人たちの意見、非常に迷惑。差別なんかされていない。差別と性別の定義が曖昧で危険。むしろ白い目で見られ、嫌悪されるようになる。騒いでる活動家たちは私たちの代弁者じゃない。安心してトイレを使いたいっていう女性の権利はどうなんの。レズビアン集会に来たいっていう自称女でレズっていうおっさんを断れなくなってしまう。細野もなお、理念法だから、罰則ないからって言いますけれども、これを大義名分にですね、変な条例作らんのがオチですよ。川崎のヘイトスピーチ条例とか、武蔵野市の外国人投票条例とかね、これは未遂で終わりましたけれども、総理案件ということは、法案に反対した自民党議員は除名ってなるんですかね、なっちゃうんですかね。立憲も共産も賛成してるし、圧倒的多数で可決されちゃいそうですね。できちゃったら我々は変な条例作られないように水際で阻止するしかないっすな。武蔵野市の条例みたくね。あとは自民党の保守系に頑張ってもらって、骨抜き法案にしてもらいたい。差別は許されないをですね、不当な差別は許されないに変えることで攻めにやってるみたいなんですよ、今。不当な差別は許されないっていうのは当然のことだから、バッターは球をよく見ないとねぐらいふわっと無意味になるので、まあ打倒ぜひとも成功してもらいたいな。それにしても岸田ろくだもんじゃないですね。本当の本当に情弱だし、何にも知らないし、テレビしか見てねえし、ダメだこりゃって感じであります。そういえばですね、NHK 受信料ネット徴収反対デモ、6月11日に予定しております。今日5月11日、1ヶ月前からしか公園の使用許可出せないんですけれども、半年先とか1年先の使用は、例えば都のイベントとかその区の渋谷区のイベントとかだったら取れるんですけど、一般人は1ヶ月前から一番早く、今日ですね、公園確保してまいりました。6月11日日曜日、皆様予定空けといてください。6月11日ね。例年の天気見ると4割ぐらい雨なんですよ。もう梅雨入りしちゃって。だからデモの当日が晴れたら、これは天が NHK を滅ぼしたがってんだな、思うことにいたします。蓮舫参議、泉健太代表を詰める。代表の指示が補選に成果も結果も出てなかった。一番変えなくちゃいけないのは代表の認識じゃないですか。何をやりたいか、何をしがみつけたいか、何を発信したいか。泉代表、家に持ち帰ってよく考えます。コテンパンにやられてますね。一般判断です。お前のせいだろ。これ蓮舫のせいだね。
なんだまた代表やりたいのか、パヨ名物内ゲバ開始、選挙に負けるたびに社会党化、身内に噛みつくまで落ちぶれたが、マジレスすると立憲解散するとよくなる、正体バレたのが原因なんだから考えても無駄では、野党第二党じゃダメなんですか蓮舫みたいなのが党内に居座ってっからだろ、蓮舫ツイッターで相当敵を増やしたと思うんだが、家に着く頃は忘れてんだろ泉がですか、回答するっていう明暗もあるよ、泉健太考えてきました、次の衆院選で150議席取れなかったら辞任します、代表辞任ね、現在は97議席こんでも多いと思うんですけどね、衆院って500何十人じゃなかったっけ、2割が立憲なのか、多すぎんな、ちょっとな、支持率 4、5% のとこがこんなにあるんではちょっと多すぎんな、一般判断、フラグなな、150とか明らかに無理だよな、5割増える根拠は何なの、泉だからこの程度で済んでる説、旧執行部が揃いも揃ってダメだから、泉になったのに、旧執行部は自分たちがダメだったなんてみじんも思ってないから、まあダメ人間の特徴で、多責、他力本願、自己認識ができてない、客観視できてないっていうのはありましたけども、順番が逆というか、代表を変えなきゃ議席増もないのでは、立民そのものが切られてんだからもう無理じゃね衆院任期いっぱいまで解散しないとするとですね、次の衆院選は2025年、10月、再来年の10月であります、2025年は7月にですね参院選もあるんで、同時選挙の可能性も大ですね、衆参同時選挙、いずれにしてもですね、次の衆院選でって言っておけば2年以上は安泰ですね泉ね、その前に東名会とか分裂とかあるかもしれないですけどね、あとは国政選挙の補選かなんかで全然勝てないとまた風当たり強くなんだろうな、次の衆院選でって、言ってればいいよ泉は、泉以上に何とかできるような人材見当たらないんじゃないでしょうかね、マシっていうかね、厚労省引きこもり対策マニュアル作ります、なんと初の試み、今までなかった15歳から64歳のうち、146万人が引きこもり、これですね基準変わっちゃって、女性のですね40歳以上で64歳の家事手伝いを引きこもりって数えるようになっちゃったので、別にいいじゃんね家事手伝い、花嫁修行中ってならないのかね、40超えちゃったら、なんかこれも差別的な匂いがするんですけども、この年代の 2% に当たる模様と、2% が引きこもってる、50人に1人か、結構多いなって感じなんですけども、一般反応です、安楽死が先ではそっとしておあげなさい、50歳を社会に出しても働けんの15年やん、嫁の実家がそんな感じ、70代80代の親と40代の仕事辞めた独身兄、50まで引きこもったのがそっからなんとかはもう不可能や、みんな生活保護狙い、ネットの嵐の9割は引きこもり、そこもないな、暇に任せて粘着、当人らは支援なんて求めてないからそっとしといてやるよ、部屋から出ないのにどうやって数えてんねん、これ税金の申告とかで分かっちゃうんですかね、全然税金申告してねえやとか、この人の不要になってればいい年してみたいな、こんな感じなんでしょうか、新しい支援事業立ち上げて、まあ天下り先と公金注入したいんでしょうね、厚労省はね、まあ丸見えですけどね、引きこもりは私は働かずに生きていける現代の貴族って、考えてます、行政があれこれ支援するのは本人たちにとっても迷惑だからそっとしておあげなさい、余計なお世話だと思います、高齢の親は気の毒ですけど養ってるようなね、製造者責任ってことでしゃあないっすな、徴兵してはって意見もあったんですけども、強制入隊なんかしたら士気が著しく低くてダメなんだよ使い物にならないっていうか、帰ってお荷物っていうか足引っ張るのでは、あとそんなねやる気のない隊員さんに、俺ら守ってもらいたくもないしね、やっぱやる気元気言い訳じゃないですけれども、というわけで、NHK
ネット聴取反対デモ6月11日まだ警視庁での手続き進んでないんで正式発表できないんですけども、公演は確保いたしました。99% ぐらい開催になると思います。雨降んないといいな。皆さん6月11日日曜日午後予定開けといてください。特に東京近辺の、方々、スマホ持ってるだけで NHK に金払うなんてもう我慢ならないしね。そうならないように俺ら嫌がってんだぞって牽制しときましょうよ。やすやすと通されちゃわないようにですね。デトックスジャパン。